どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日もこの小さなウクレレを使いましていろいろな曲に挑戦してみましょう。さあ皆さん音楽を始めましょう。今回のテーマソングはドン、ギュッとモサオ。このモサオさん今 TikTok でものすごい話題になってるらしくってですね、ほんと彗星のように現れて、で正体不明らしいんですよ。それでこれ曲だけでね、こういう風に皆さんにこう広がっていくというすごいエネルギッシュな曲で、しかもほっこりしたもうナイスな曲、これしかもウクレレすごく合うんですよ。今日は特別に3バージョンやってみようと思います。まず最初は初心者さん向け超シンプル簡単バージョン、ゆっくりやります。まあショートカットバージョンですけどゆっくりやります。で2回目、セカンドバージョンは8ビートのチャでやります。はい、でこれちょっと短めなんですけど、最後の3バージョン目はですねボサノバビートで、これがかっこいいんですよ。ちょっとこれ最後まで、今日は3バージョン大盛りバージョンでいきますので、最後までぜひともご覧になってください。さあ皆さん音楽聴くの楽しいんですけど、やる方がもっと楽しい。ぜひ皆さん音楽始めましょう。そういうことでこのガズレレではですね、もう音楽やったことないですと触ったこともない方がね、どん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 このウクレレで簡単に弾き語りができるプログラムで、もう全世界中にそれをシェアしてるんですけど、今やもう全世界中でもう何万人もがこのウクレレで音楽を始めてますよ。皆さん音楽諦めてた皆さん、ぜひガズレレ YouTube で音楽始めましょう。もうちょっとしたらここにリンクあります。このリンク先の上から順番に動画を見てウクレレ触ってるだけですぐに弾けるようになります。簡単です。こちら YouTube 動画となっておりますので、ちょっとした隙間時間にスマホでも見られるし無料です。ぜひ皆さんこれを機に音楽始めましょう。じゃあここですよ、いってらっしゃい、クリック、いってらっしゃい。そこには今までガズが取りためてきたありとあらゆる音楽ジャンルがこの小さなウクレレで簡単に弾けるようにしているレッスン動画がすでに1300、もう1400ぐらいになるかな、曲以上もうアップロードされております。最新 J-POP、 定番 J-POP、 昭和の夏メロ、歌謡曲、演歌、洋楽、ハワイアンソング、アニメソング、映画の曲、世の中 TikTok の曲もいっぱいありますよ。世の中の曲をこのウクレレで簡単に弾けるようにアレンジしてます。毎日毎日曲も増えてるんで、ぜひ皆さんこれから音楽をやる方に変えていきましょう。それではやってみましょう。モサオさんのギュッとガズレレ流超シンプル簡単バージョンやってみます。ワン、ツー、スリー、フォOh, oh, oh.
せーの、チャチャ、ギュッとガズレレ流シンプル簡単バージョンやってみました。すごいほっこりラブソング、歌詞もねすごくいいし、曲のこの柔らかい雰囲気もね、4つ弾きでもこの世界観はねすごい表現できると思うんで、どんどん取り組んでいきましょう。今聞いていただいて分かったと思うんですけど、ガズレレオリジナルショートカットアレンジバージョンでやらせていただいております。で本当は最後はキーが上がるんですけど、ウクレレでキー上げるとすごく難しいんで、そこはウクレレ練習用ということで、そのままキー上がらずにやったというガズレレオリジナルバージョンです。フルコーラスでやってみたい方、2番とかあのコード進行は一緒ですので、オリジナルのこのノートでどんどん書き出して、オリジナルの楽譜書き出して作ってください。今やったガズレレの YouTube となんとか合わせて弾きたいよという方も、やっぱり紙に書いてご自身で演奏してみるのをお勧めします。その時の参考になるように、ガズがいつもね、これガズっていつもこのノート、今自分でこれ書いてるんですけど、これを見ながら演奏してるんですけど、これをですね画面に映していつもこうやってあのシェアしてくださいってやってるんですよ。でこれ今ねこのドン、ガズクラブというサービスが始まってます。このガズクラブって一体何かというと、毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、このギュッとモサオさんのこの楽譜を含む最新動画から、今までガズが取りためてきたものすごく膨大な数の楽譜、この手書きのノートの楽譜が毎月5曲好きな曲をお選びいただいてダウンロードできるという超画期的なサービススタートしてます。もうこれ加入者500名以上で盛り上がってます。ぜひ皆さんもご活用ください。そしてこのガズクラブに入ってもらうとですね、楽譜のダウンロードの他にもガズクラブメンバー限定オンラインライブ配信イベントがございます。それですね、もう超盛り上がる、もうね本当にね、ぜひ体験していただきたいんですけど、次回は9月6日に14時からやるんですけど、今回は、ね、スピッツ祭りということで、もう課題曲が、ね、出されてます。今これみんなめちゃくちゃ練習してると思います。それをねわーっとみんなでやる、あれは楽しいです。皆さんも参加してください。そしてそこにはね、非公開の SNS があって、ガズがどんな質問にも答えたりとか、いろんなテーマを持ってみんなでディスカッションしたり、あとね練習した成果を上げられる、アップロードできる動画をねアップロードできる場所もあるので、どんどん皆さん活用してアップロードをしてます。皆さんガズクラブ活用してください。それではお時間の方、これ見てメモってください。見てください。今日じゃあ2個にまたぎました、2つまたぎましたよ。はい、言葉がすごい、もうこれほぼラップなんですよね。ちょっとじゃあざっと映していくんですけど、ちょっと注目がですね、ここ見てください。キメ1って書いてあります。ここ今シンプル簡単バージョン、これね、そうだ、上の段は今やったシンプル簡単バージョンでやりましたと。で、下にくるっと囲ってるやつ、すべてこれからやるかっこいいバージョンと超かっこいいバージョンでやるやつなんで、今やったのは一番上の段です。ちょっと見づらいんで、これ自治停止でメモっていってもらいたいんですけど、動画のテロップも参考にしてくださいということです。で、これよく、これで見てください。僕、ひらがなでね、結構書くんですよ。で、この点。この点でリズムを測ってるんですけど、これがめちゃくちゃね、役立ちます。これガズレレオリジナルの表記なんで、このやり方とか、あのガズクラブあのダウンロードしていただけるとすごく分かりやすいと思うんですけど、まあもちろんこれ見ていただいてもいいと思うんですけどね、ぜひご活用ください。今さっと映していきますね。はい。こんな感じ。結構な長丁場でございます。はい。はい、こういう感じで、もう言葉もたっぷり詰まってます。まあ、ほぼラップというかね、そういう言葉のリズムもすごく感じられる曲なんで、結構この言葉のリズム大切ですね。で、ここ間奏を挟んで、ここサビを繰り返してます。本来ここでキーが上がってるんですけど、さっきも言ったように、ガズレレはウクレレ練習用としてキーを上げるとすごく難しいんで、そのままコードでいってますということでございます。こんな感じなんですけど、ちょっとざっくり説明させてもらうとですね、今やったシンプル簡単バージョンはこれ全部やったでしょ。で、この後2回目のバージョンは、8ビートバージョンは、ちょっとデモ演奏ということで、ここだけ、ここまでやります。1枚だけ。はい。で、一番最後のかっこいい、超かっこいいサードバージョンはまた全部やるということにしておきます。出てくるコードをじゃあ解説しましょう。この赤く囲ってるやつはかっこいいバージョンで出てくるコードなんで、今やったシンプル簡単バージョンはここに並んでるやつですね。はい。順番に言ってきます。Am, F, Dm, C7, G7, E7, Em7, C というコード。これ入門コードですよね、結構。1、2、3、4、5、6、7、8個か。入門コード8個でできますよ。このコードは、いつも出てくるやつなんですけど、ここね、ドン、ガズレレ必須コード。このガズレレ必須コードはいつも皆さん出てくるやつなんですけど、これね、ウクレレで音楽始めようかなと思ってる方に一番最初に覚えてもらいたいコードのグループです。10個のコードのグループです。この10個覚えておいたらですね、もう本当に役立つんで、まず最優先でこの10個のコードを覚えちゃってください。10個もあるのかと思うかもしれませんけど、1個ずつ見たらこれも1個のコードだし、これも1個ですよ。これも1個のコード、これも1個のコード。今もう4つ、10個のうちの4つ指1本ですからね。そんな感じで1個ずつ見たら簡単だけどね、10個いっぺんに覚えようと思ったら、ちょっと
コツがいるんですよ。で、そこで私がめちゃくちゃわかりやすい動画で解説してます。ここで動画貼っとくんで、これ必見。この10個のコードはマストで覚えた方がいいと思います。はい。で、今日はその中の8個出てきますね。もう覚えちゃった方が早い。はい。で、今のはシンプルカウントダウンバージョン第1弾デモ演奏は、それを4つ弾きで弾いて、ゆっくりやってみたということでございます。はい。で、これからね、セカンドバージョンとサードバージョンやるんですけど、どっちにしてこの4つ弾きでこの歌のリズムとね、メロディーを把握しておかないとちょっと進めないので、これは結構ね、覚えるの時間かかる。すごく聞き込んでる人はあれですけど、今から覚えようという方、結構覚えるの大変だと思います。その言葉のね、ぎっちり詰まってるっていうのもあるし、歌のメロディーラインもすごくこう絶妙なところで、進んでいくのでね。なので、ちょっとしっかり聞き込んで取り組んでいきましょうということでございます。じゃあですね、かっこいいバージョンに入っていこうかな。じゃあ、今のはそれじっくりやってくださいね。じゃあ、ここからかっこいいバージョン。じゃあ、セカンドバージョンいこうと思います。セカンドバージョンと、サードバージョンってこれからやるんですけど、基本的にここからはちょっと難しいバージョンのコードに出てくるんですけど、セカンドバージョンは8ビートのチャ、サードバージョンはボサノバビートでやろうと思ってるんですよ。なんでまあコードはね、ここからちょっとまたちょっと1ランクアップで難しくなります。ちょっと解説していきます。はい。まずこれに追加されるコードが G7 サス4。これはよく出てくる簡単ですね。G7 サス4は普通の入門コード G7 を押さえておいて小指1個足す。これが G7 サス4です。G7 サス4から G7。こんな感じになります。はい、次のコード。これもかっこいいバージョンで登場するんですけど、最近よく出てきますね。C の小持ちで AUG、C オーギュメントという。これもね、簡単。C を押さえといて、ここですね、ここ。C と4弦の1フレット。はい。ちょっとこう不思議な響き。はい。そしてあともう1個出てきますよ。Gm7。これもね、まあ結構おなじみですね。これは押さえる場所ね。ここと、ここの3箇所。ここ、2個、こうやって押さえたいんですよ。これ1弦の2フレット、1弦の、1弦と2弦の、1フレットだからね。で、ここちょいと足す。で、ここ、こういう風にギュッと反るのがポイントなんですけど、こう中に反れない人がいるんで、そういう人はもう、こういう風に押さえたり、こういう風に押さえたり、ちょっと工夫してください。この Gm7、一瞬ですけど、ちょいちょい出てくるんで、この3つのことを足していきます。はい。でですね、まずはじゃあ、8ビートのチャのリズムを、からいこうと思うんですけど、8ビートのチャっていうのは、セカンドバージョンはこの8ビートのチャレンジ。ちょっとショートカットアレンジですけど、まあ、デモ演奏ということでやってみようと思います。そしてね、この曲結構ね、キーポイントになった。これシンコペーション。これ矢印マークでシンコペーションというリズムで、リズムの前にスコーンと入ってきます。ちょっとね、イントロのところでやってみますよ。ダンツ、ダンダツカ、ダンツ、ダンダツカ。こんな感じ。Dマイナーと E7。Dマイナーの次っていうか E7 の前に矢印があるでしょ。C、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 D、バーン。はい。E7 がスコーンと入ってくる。こういう時に矢印で、このシンコペーションというリズムなんですけど、これガズレールオリジナル表記なんでね、これをちょっと確認してもらいたいんですけど、今回、ものすごくこのシンコペーションの応酬の決め1フレーズっていうのがあります。決め1。さっきもここに出したんですけど、ここね、ちょっとね、書ききれないぐらい決め1って書いてあるでしょ？ここ。この感想のところで毎回、ここにも決め1って書いてあるんですけど、決め1っていうのは何かというとですね、ここにも書いてあるんですけど、ちょっとこうテロップ書いておこうかな。これ、すごいでしょ。ちょっとこれやってますね。ワン、ツー、スリー、フォー。すごいでしょ。Am を普通に弾いて、次シンコペーションで C オーギュメントいって、Gm7 行って C がシンコペーション。Am からダンダダツタツタンダツタンダダ。わかった？この表をよく見て。Am でアップで C オーギュメント行って、次またアップで Gm7 行って、またアップで C。もう一回。こんな感じ。ちょっとイントロやりますね。ワン、ツー、スリー、フォー。シンコペーションドーンいってドーンツタツパツドーンツタンはいドーンツタツタツ。これが結構かっこいいっていうか難しいですけど、これねシンコペーションの応酬になってるんですよ。これちょっとゆっくりやもうちょっと練習してみましょう。イントロの今のところ同じところやります。ワン、ツー、スリー、フォー。動きはずっとこうですよ。これ止めちゃダメですよ。ダン
でリズムをキープする。ここの決め位置フレーズがね、結構かっこいい。これ、結局サビの中にもこのフレーズが出てくるんです。ちょっとサビやってみようか。歌いながらやるとさらに難しいよ。ワン、ツー、スリー、フォー。それだけで私を幸せだから一つ願いが叶うのなら。はい。ここ同じところで歌いながらこの、ね、決め位置、シンコペーションの応酬が入ってくるというところ、これがちょっと難しいですね。ちょっとゆっくり分析して、もし難しかったらシンコペーションなしで、さっきのシンプル簡単バージョンに、一つ願いが叶うのならって感じでやっていただくのがいいかなと思うんですけど、ひとまずこれチャレンジしてみましょう。決め位置フレーズ。前奏と間奏とサビの中で入ってくるぞということで、お見逃しなくということです。あとは曲の中でもこの矢印、つまりシンコペーションマークがそこかしこに結構出てきて、コードもちょこちょこ変わってるんですけど、基本的にはほんとずっと淡々としたリズムなんで、一回この、パターンでこう吸収しちゃうと繰り返しになってますんで、弾くのはね結構いけると思うんですけど、ただそれ一緒に歌も歌うってわけですから、これを相当脳みそトレーニング、つまり脳トレになっちゃうよねという話なんですけど、これやっぱ好きでこの曲ねほんとしっかり聴き込んでると、やっぱり歌って自然に覚えてきますんで、それでこうね相乗効果でこのあと体を揺らしてリズムがこうあんまヨレヨレしちゃうとちょっとかっこ悪いんで、やっぱりこうどっしりした、あんま速くなんないように、まずは8ビートバージョンでやりたいと思います。そうだな、一応リズムの解説にしとくと、これからやるセカンドバージョンは8ビートのチャでしょ。その後、ボサノバビートっつうのをやります。あれ、改めてその前に解説しますけど、一応この2つの弾き方、今シェアしておきましょう。ここにリンク貼っておきます。このリンク先はウクレレでできるリズムのいろいろというガズレレホームページの1枚で、その中から8ビートのチャという動画とボサノバビートという動画が上がってますんで、それぞれの動画でじっくり研究してみてください。ちなみに8ビートのチャっていうのはですね、普通の超基本の8ビートというリズムができた上での話になりますので、こういうストロークっていうのを初めてやる方は8ビートからチャレンジしてみるのがいいと思います。それでは、セカンドバージョンいきましょう。モサオさんのギュッと、まずは8ビートのチャのバージョン、セカンドバージョンね、やってみる !1、2、3、4。これもすごくやっぱリズムが入るとこうちょっと疾走感が出るというかね、ふんわり感が出るんで、これまずこの8ビートのチャで、歌ってみましょう。シンコペーションとか結構そこかしこに入ってきますからね。こうしかもそこで歌ったりするから、シンコペーションと歌のこのタイミングがもうねひっちゃかめっちゃかになるような気もしますけれども、さあそこからまだ今日はいきますよ。サードバージョンはボサノバビート。このボサノバビートの弾き方なんですけど、ちょっとね、これね、シャッフルのボサノバビートなんですよ。で、ボサノバビートって一体どんなもんか、ちょっとやってみますと、こんな感じ、サビでやってみると、あなたの大きな体って言うと、抱き寄せて離さないで、タツンダツタン、ダツタツンダツタン、ちょっとこの跳ねてる感じ、トゥンダツタン、ダツタツンダツタン、ダツ
これ難しいです。ちょっと僕の右手注目で、まず C を押さえてコードは右手ね。まず最初親指1回ドーン4弦ダーツドンダドンは親指だけです。ダーは1弦2弦3弦を引っ張り上げるドンダ、その次ト、全部でボディを叩くドンダツ、はい、ドンダドン、その次全部の弦だダーンって引っ張り上げる、最初からドンダツ全部、ここまで OK ドンダツダーン、その次は1、2、3弦だけまた弾いて、また叩いて、もう一回引っ張る。トンダッタンダッタ、トンダッタンダッタ。これが基本。トンダッタンダッタ、トンダッタンダッタ。今日シャッフルなんでさらに難しい。トンダッタンダッタ、トンダッタンダッタ、トンダッタンダッタ、トンダッタ。ちょっとよく見ててね。最後ね、ドンダッタンダッタドタド、この辺がキーポイントになります。これで全編いきます。で、シンコペーションのとこももちろんやりますよ。ちょっとじゃあイントロやってみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。うい、ここ。ドンダッタッタッタンダッタンダッタ。これはちょっと難しいんですけど、ボサノバビート、これね、最近ではですね、エイトさんの香水という曲でもね、香水でもちょっとこの弾き方をね、紹介したんで、まあ、やってみてください。さっきのこのリズムのところのリンクが一番詳しくなってると思います。それでは、コードとか、シンコペーションとかさっきの8ビートバージョンと一緒ですね。しかも、ロングバージョンでやってみようと思います。いきましょう。ギュッと、モサオさんのギュッとガズレレ流超かっこいいバージョン、ボサノバビート、サードバージョン、やってみる!1、2、3、4。
超かっこいいボサノバビートバージョンやってみました。これはね、かっこいいですよね。これ脱力緩くねできるのがすごくかっこいいと思うんですけど、このね、どんな物事もそうですけど、緩くやるのが一番こう熟練の技がいるというような感じで、大体こうガチャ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 なっちゃうと思いますんで、でもやっぱりね、もうずっとひたすらやるしかないと思うんで、こう体をね、筋肉ほぐしてね、あんま力入っちゃうとバキバキ音も言うし、柔らかい音な柔らかい雰囲気が出るように皆さんちょっとじっくりと取り組んでみてください。はい、じゃあこういうのやってるともう夢中になってね、もう脳トレになるし最高に楽しい。じゃあ今度楽しいことをですね、もう周りの方にもぜひシェアしてくださいませ。ウクレレってね、簡単だけどね、深いし面白いよという感じで、でこのねガズレレ YouTube チャンネルもぜひご活用ください。でガズレレ見てたら結構すぐ弾けるようになるよとかを教えてあげるとね、私嬉しいと思います。そしたらみんなで笑顔になって、こう今度一緒に弾こうよってなれると思いますんでね、笑顔を増やしていきましょう。ガズレレ YouTube チャンネルにいいねとかチャンネル登録なんかもぜひよろしくお願いいたします。お知らせです。いつも使ってるこのガズのわがままウクレレなんですけど、本当に今大人気でございます。ありがとうございます。毎月1回程度、ある程度の、ウクレレをですね販売して、事前予約で注文を受け付けてるんですけど、本当ありがたいことにもう本当に1日2日でもソールドアウトになってしまう状態が続いてまして、また来月もこんな感じでご注文いただけるようにすると思うんですけど、今ベトナムでもちゃくんがこう一生懸命もうガズレレGラボチームで、一丸となって取り組んでますので、まあ、ご注文いただいている方、もうちょっとお待ちください。そしてちょっと気になっている方、来月もまたご案内ありますんでね、ぜひともよろしくお願いいたします。あとね、もうガズレレいろんなことやってるんですけど、さっきもご紹介したガズクラブも今ね500名を超えるメンバーで盛り上がってるっていうのもあったんですけど、このガズレシピ、これはねアプリなんですけど、ガズレレのこっちも相当ねいいですよ。曲もすごくどんどん随時追加されてますし、メトロノーム機能とか画面がスクロール、自動スクロール機能とかついてて、これもね、ご活用していただけるユーザーの方がすごく増えております。これはホームページにね、書いてありますんで、ね、大体、ホームページを見ていただくといろんな情報がわかると思います。そしてガズレレではいろんなグッズがあるんですけど、このキャップだとか T シャツ、このストラップもですね、これ前半に小杉さんのハンドメイドです。こういうしっかりしたレザーのねところもついてるし、あとここに挟まってるこれはね水引きなんですけど、これ実はガズの両親のもう世界一個ずつのオールハンドメイドなんですよ。これうちの両親は長野県飯田市っていうところの、まあ私の出身地なんですけど、もうそこでね40年50年この水引きに携わってるんでね、これねぜひ皆さんこういうのねホームページにゲットしてください。あ、そしてあと忘れちゃいけない、このガズレレのリュックサック、ここにほらわかる、ガズレレってプリントが入っていて、これリュック型ウクレレケースでコンサートサイズまで入るという画期的な商品、これすごく皆さんご注文いただいてるんですけど、もうあとちょっと残りが少なくなってきました。でこれどういう作りになってるかというと、これでダーッと開けるとですね、こんな感じになってます。中は広くて、でこれ楽器のケースですんで、これもすごく分厚い素材を使っててね、しっかり楽器を保護してくれるっていうのと、あとこれね取り外し可能な脱着式のポーチがついてます。こっちはチューナー入れたりカポ入れたりとかできるかなと。でこれはですね譜面台が入るんですけど、これ普通譜面台じゃなくてもいろんなもの入れられると思います。はい、そしてこれパッと収納するともうね、まあオールブラックなんで結構なってるから、まさかウクレレが入ってるとはきっと思われないっていうのもあるし、これ見て、ここに横にハンドルがあるんで、ビジネスマンの方もこうやって持って歩けるんじゃないかという、本当スタイリッシュにこのウクレレ持ち運ぶ、これはねもうぜひおすすめしたいガズレレのリュックサック、これもよろしくお願いします。あと忘れちゃいけないこの本たち、はい、これはリットミュージック社から出ているガズのね、まあ教則本とか楽譜、音楽のね楽譜がいっぱい載ってる本なんですけど、もうこれ3冊合わせてなんともう超ベストセラー商品になってまして、この3冊で今ね9万8000部とか9万9000部近く の出荷になってるんですよ。まあこれ本当わかりやすくて簡単なんで、はい、ぜひ皆さんこういうのをご活用していただいて、皆さんの音楽が、さらに輝くようにね、なんかいろいろ考えていきたいと思います。ガズレレ YouTube チャンネルの方もね、ぜひこれからも引き続きよろしくお願いします。どんどん音楽やろう、音楽聴くよりやる方が楽しい、ガズレレの合言葉ですよ。それでは皆さんごきげんよう、さようなら。